ベルトをだけ取ってもらって。もう一回下がりますよ。じゃあね、ちょっと腰ぐっと反らしてもらって、はい、戻します。ちょっとね、左に傾いて、OK です。戻します。OK です。もう一回だけね、腰反らしてみてください。はい、大丈夫です。ちょっと触りますよ。じゃあですね、うつ伏せでお願いします。痛みはないですか？はい。じゃあ、口を上にして横に。ごめんなさいな。やってます。楽にしてくださいね。力抜けますか？ここポンと押しますので、ね。ちょっとね、そのまま仰向けで寝てくださいね。ちょっと触ります。ここのところだけちょっとポンとね、押しますんでね、力抜いておいてください。だらーんと。起き上がってください。ちょっともう一回背中触ります。クロスちょっと反らして、OK 戻します。もう一回反らします。戻します。もう一回反らして、OK です。ちょっと肩横にますね。頭の後ろで呼んでください。ごめんなさい。肩の力抜いてから。もうちょっとこうしながら。そうそうそう、それぐらいでいいです。
で後ろに倒れますんでね、ゴローンと、そのまま楽いいでしょう、起き上がってください。はい。じゃあ、座っていただいて、もう一回背中座ります。はい、ありがとうございます。